JR 東日本ですか？はい。通勤電車ですか？いえ。特急電車ですか？はい。JR 東日本間欠ですか？はい。最高速度は130キロですか？はい。常磐線を走りますか？まあ、はい。部分的にそうか。部分的にそう。部分的に常磐線を走る特急。臨時では来る。臨時ではなく、E653 系 K70 編成。違います。惜しい。E653 系 K71 編成。正解。あー、なるほど。あれは今臨時とね、コキアリンとかでね、コピアリンで入ってる。